とことんやり込む、どうも、なおちんです。さあ、今日は、マインクラフトダンジョンズ、新しい情報出てました。見ていきましょう。虚無の響き、ダウンロードコンテンツで、ジエンドに向かいましょう。支配のオーブの破片を見つけ、邪悪な村人の王と戦ってきました。そして、ついに、ジエンドに向かう時です。マインクラフトダンジョンズの最終章は、最新ダウンロードコンテンツの虚無の響きで綴られます。新たな敵に立ち向かい、装備を集め、新しいミッションに挑戦しながら、最後の戦いへ臨みましょう。未知へと踏み込み、ジエンドに挑むのは怖いかもしれません。しかし、本当の宝はこれまでの道のりで得た仲間たちです。もちろん、実際の宝も悪いものではありませんけどね。今回のダウンロードコンテンツの内容です。3つの新たなミッション、そして新しいモブと敵、新しい武器、装備、アーティファクト、そして最後、2つの新しいスキンと1種類のペットとなっております。さあ、ついにやってきましたね。マインクラフトダンジョンズ最終章、ジエンドに行けるようになります。実際動画を見ましたけども、ジエンドの中から、エンダーマンのなんか手足が長い、ちょっと気持ち悪いようなやつが現れて、エンダーパールを体の中に取り込んで、そして消えちゃった。そういう映像だったんだよね。で、実際プレイしてみたところ、どうもこのエンダーパールを全部取り返して、それからようやくジエンドに行けるようになるっぽいです。ちょっと時間がかかるかもしれませんけども、サクサクっと。やっていきます。チェックをよろしくお願いします。そしてチャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。